あと5分でチェックインの時間だ。あと5分お休み。いや、5分ぐらいかかる。つけさせてもらっとこうか。買い物するとこだけね、うん、ちょっと入れないかな。うわー懐かしい。まだ全然空いてる。焼津魚センターです。マグロ街道。あ、何か。すごい、まだ空いてるじゃん。すごい空いてるね、うん、前来た時は激混みだったんだよ。激混みだった。すごいね、うん、あ、大トロ味、アジなんだ。アジのトロ、アジ食べたいね。ね、うん、甘さが発見。こういうの好き、お寿司屋さんの卵焼き、うん、これが赤い通りです。おいしそう。サロちゃん絶対。ここだ。あ、カキも。サザエもあるし、ホンビノスでいいの。ハマグリもある。ハマグリってあんま食べたことないな。まあ一緒、結構一緒なんだけど。あ、
カキ食べる。カキは1個ずつ食べる。うん、とりあえずじゃあこれをカキ2つください、うん、はい、お持ち帰りでいいですか。はい、はい、あとホンビノスでいいか。1200円になりますね。 あとホンビノスを1つ。ホンビノス、はい、よろしいですか、はい、ありがとうございます。どうしたの。なんか2個目に魚のおもちゃ好きだからさ、うん、このさ銀ボールを取っちゃえば取れればいいけど。そうだね、取れればいいけど取れない、取れないかもしれない。難しそう。すごいよ、ほら、ホルダーを引っ張るとブルブル動く。あ、絶対好きじゃん、ニコ。一回やってみたら。100円。私、一回も取れたことないんだけど。タロちゃんあるよね。うん、でも上手じゃない。よし、ニコのために頑張る。普通にやるみたい。よし。いや、早くしてないと多分制限時間とかある。いくよ。うん。手前の。え、2匹取りしようとしてるの。そう。わ、すごい。どっちか行けんじゃないか。あ、引っかかってるの、銀が。わ、すごい。うわ、全然取れない。え、全然取れない。はい、ただいま。はい、すみません。あ、涼しい。これ何でしたっけ。ホタテ。ホタテか、うん、ホタテと、カキとホンビノスと海鮮丼、お昼用に。まもなく今日お泊りするキャンプ場に到着します。キャンプ場の名前は何ですか。リキャンプお前崎。リキャンプお前崎。 RE、うん、D かと思った。リキャンプなんかな。 RE キャンプなんかな。お前崎に初めてお泊りします。はい、あ、でもここナブラ、ナブラ市場、うん、ちょっと寄ってみる。ナブラ市場。あ、これか。海鮮ナブラ市場。そう、キャンプ場の真横にね、うん、この市場があるんですよね。ちょっと一応行ってみる。一応行ってみる。うわ、なんかでっかい魚のオブジェが。カツオくんだって。取れました。捕まってたよ。むしろどっちかって言ったら引っ張られてる感じだったけど。そう。タチウオなんだ。見て。だってアフリカチュウ。あ、すごい。何これ、タチウオってこんな長いの。タチウオとか売ってるやん。売ってるわ。じゃあこれ買う。あ、じゃあそれだけ。はい、はい、買えた。アジ買いました。ブリブリのアジだよ。すごい分厚い。やばい、すごいじゃん。すごい。いいじゃん。ネギトロシラス丼とハルピンは、うん、マグロと錦糸卵みたいな、うん、とアジ寿司にしました。分厚アジ。しかもこれで500円だった。安いよね。安い、ありがたい。じゃあ食べましょう。じゃあ2個目りも後でおやつあげようか。今食べるささみ巻きる。待て、よし、よし、これで食べるの。2個おいで。めっちゃうまそう。こんな感じで。どうぞ。いただきます。まずマグロ。おは、うまい。うまっ、うん、全然筋がない。やばい、多分私3分ぐらいで食べちゃう。うん、美味しい。いただきます。分厚いよね。うん、うん、もうアジじゃない。アジ寿司、肉みたい。うまっ。ブリブリじゃない。すごい、ブリブリ。食った。何やってんの。食って寝てパラダイスだぜ。メリさん。ニコ。メリさん上上がれないもんね。メリおいで。あ、おやすみ。ニコ。行きましょうか。
あと5分でチェックインの時間だ。ね、あと5分で1時。じゃあ、あと5分お休み。いや、5分ぐらいかかる。いや。こっちのね、ナブラ館っていうところで受付です。ちょっと行ってくるわ、じゃあ。うん、じゃあ、たおちゃん役取ってくれたから、お願いします。なんか、キャップが落ちた。待っててって。にに。あれ。ちょっと、布団。こら、2個。待っててって言われたよ、今。待ってて。すぐ隣の甘え崎リーキャンプ場に行きます。到着したね。到着した、無事に、うん、ありがとう、これやってくれたん。そう、もう煮込めりがね、暑いっつって。暑いよね、うん、ちょっとじゃあ先にこれ日差しよけ、うん、つけましょうか。横もやっちゃおうかな。横もね、全部やっちゃおうか。うん、送風つけました、エアコンの。ちょっと待っててね、涼しくするからね。ね、そろそろやっていきたいと思いますけど。いいよ、やって。設営やっていきたいと思います。頑張ってねえ、行こう。本日のテントなんですけど、ちょっとお借りしているものになります。こちらのトランスフォーム EX。 トランスフォーメーション。そう、いや、トランスフォーメーションするやつなんですよ。え、本当にそんな名前なの？そう、トランスフォーム EX っていう、なんかこういうちょっと不思議な形したやつです。写真の方が分かりやすいと思うんで、こんな感じの形なんですけど、で、そもそもはこういうパップ型のテントっていうことで。初パップ。そう、うちはね、初パップなんですよ。お、意外と。そうだね、うん、で、まあファミリーとかでも使えるようにトランスフォーメーションができるっていうパップテントらしくて、それをちょっとお借りしております。じゃあ今日はトランスフォーマーになるの？そう、今日はトランスフォーマーを使ったキャンプやってみようと思いますので、すごい。とりあえずね、ちょっとこの順序通りで見立ててみようと思いますんで、はい、はい、やってみましょう。袋と生地はこんな感じで、なんか TC 生地でしっかりしてます。これは多分煙突のやつ。あ、うん、こんな感じで。色かわいいね。色かわいいよね、うん、これをね、ちょっと立てていきます。はい、結構ずっしりした。ずっしりしてます、うん。これインナーでも今日は使えます。そう、一人用らしいからさ。こっちも。そう。入れる。ここに。そして。こんな感じでいいか。それいいし。おお、サイドウォールがある。
れ。お疲れです。ここまでできた。これで普通のパップテント型みたいな。これがパップテントか。感じですね。憧れのパップテント。うん、どう？天井が高めの設定らしいんですよ。160センチ。私158。じゃあぴったりぐらいだ。結構130とかの中腰タイプが多いんだけど、しっかり立つことはできない。そう、中入ってみると結構こういうちょっとあのちょっとぴったりは無理。確かに、たるむしね。そう、ポールの高さ的には多分私と背が同じかどうかくらい。そうだね。なるほどなるほど。でもすごく広いですね。ね、横幅があっていいですよね。うん。で、こっからここにチャック、チャック、これ何、これマジックテープと、はい、ここにファスナーがついてて、はい、連結できるらしいんだよね。すごい。それが生地があったでしょ、まだ。え、どこ？あそこに。同じ生地。マジックと。あ、そうそうそう、そこでちょっと連結できるらしくて。へえ、そうなんだ、うん、すごい。ちょっとそれをやってみましょうか。すごいな。何これ、やばい。この感じになりました。斬新だった。なんか、ここにマジックテープがついてて、はい、上はここで止めたんだけど、うん、で、ここの穴に生地を内側から刺して、で、ファスナーでここにこれね。そう、そこでしかもさ、出入りするのどこ。おお、なんだこれね。なんかいろいろすごいんだけど。こうすると、うん、ちょっとだからおこもり系にできるらしいっていうことなんですよ。あ、なるほど、うん、ちょっとまあここマジックテープで多少心もとないですけど、でも風は防げるね、これでね。そうですね、うん、で、ちゃんとここも巻き上げて、そう、止めるところもついてるんで広い。本当は1本そこをグイッて上げるポールがあるらしい。え、この生地に、うん、生地に直接、うん、あ、そしたらめっちゃいいかもしれない、うん、これそしたらめちゃくちゃ広く感じると思う、うん、こういう感じで。すごい。そしたらだいぶね。だいぶだいぶなんかもう囲われまくってて、あそこにまだポール余ってるじゃん。あ、本当だ。それで、うん、このグイッとここに持ち上げるだけのポールがあるらしいから。はいはいはい、それはすごいね。こんな感じ、めちゃくちゃ広いよ。4人ぐらいだったらご飯食べたりできる。できるできる、全然できる。そんな感じで、うん、今日僕らがやりたいセッティングがあって、それをやります。お願いします。これではないんです。はい、そこは巻き上げです。はい、終わりました。終わった。お疲れ様です。お疲れ様です。はい、テントどうよ、この最終形態。これ意外と思ったのが、うん、いろんな場面場面で開けれるから、うん、荷物、車の位置とかいろいろ考えずに荷物の出し入れがめちゃくちゃ楽だった。ああ、そうだね。設置とか回ってとかしなくていいし、で、また閉めれるし、うん、ほぼタープの感覚で。そうだね、使えるよね。タープで壁があるみたいな、うん、前の方は。で、最悪すごい降ってきちゃったら、うん、閉じれるし、はい、なんか横開けてもいいし。そうだね、10通りぐらいあるんですよ。すごい。でもそうかもしんない。そうで、一応ね、全部やってる時間がなかったんで、うん、あの写真でちょっとこんな感じっていうのを何通りか、うん、クラウドファンディングの方に写真載ってたので、はい、こちらの映像の方にもちょっと載せておこうと思うんですけども、はい、とにかくいろんな張り方ができるというパップテントらしいです、はい、すごい。で、僕ら2人なんで、うん、今回インナーテント1人用らしいんで、うん、使わなかったんですけど、はい、今日はね、ちょうど車中泊なんでこんな感じで風よけタープ代わりで。そうですね、うん、使う感じだよね。なんかやっぱタープ立てるのって、うん、ほんとソロ行って思ったけど、1人でタープを立てるっていうのが、うん、結構慣れないし面倒くさいから、だったらこういうシェルターっぽい小さいタープ代わりのテントがあったら、うん、もう形決まってるし一人でできるし楽だなと思って。でも本当は今日は
食べれるだけ、うん、焚き火するだけがこのスペースになってます。はい、こんな感じ。次はまあチャイハネの新しく出たノマディのモコモコのチェアカバーをつけて、で椅子はワークマンなんですけど、うん、といつもの木のロールテーブルを使ってます。こっちはハルピンご愛用のとダッパーパンチさんの、うん、このアクリル板のテーブル、はい、天板と、とこれねもらってしまったんです。そう、嫁団さんが5万人記念ですって言って、そのワットビーボントの、うん、なんていうの、このランタン台、ランタン台とこの真鍮のポールと、うん、これをかける用のゴールゼロにぴったりのこのシェードいただいちゃいました、はい、めっちゃ可愛いよ。可愛くても家でも、うん、家でもこのまんまやってるよね。あとまあニナハウさんの、うん、ゴールゼロにつける、はい、家具としてもめちゃくちゃ可愛い。焚き火台をちょっとワークマンの、あーそうそうそう、うん、ワークマンの新しい焚き火台を持ってきてみたという、高さがあるやつね、うん、ぐらいですよね。ちょっと組み立ててみようか。そうだね。はい、これワークマンの焚き火台で、足がこうか、ピカピカですね。ん？ピカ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 で、これが横切ってこうかな。簡単に。こっちがロストル、これがこういうやつか。へー、お得だ。ポットとか置くやつ。あ、でこれバーベキュー、ここで海鮮できるじゃん。あ、そう、今日これで海鮮しようと思ってた。あ、そうなん、うん、めちゃくちゃすごいいい高さだね。いいよね、焼くのにね、うん、確かにこれでバーベキューできて、うん、でも今日焚き火台持ってきてないから、うん、まあバーベキュー終わったらこれをこう外して、うん、こう焚き火にするみたいな感じ。うんうん、ちょっといろいろこれを、うん、一応斉藤夫婦開発協力になってるんですけど、はい、まあ大きさを提案しただけなんですけどね。そう、高さがあるのもいいかもねみたいな感じ。あの福さんがこれの半分ぐらいのちっちゃいやつ開発協力してて、でもともとそれはもうできてたやつがあって、で、まあ、福さんが提案してたのはソロ用だったから、まあ、うちがデュオで使うならこんぐらいのサイズが欲しいなっていうのを提案したっていう感じです。それだけなんですけど。まあでもご提案しました。はい、いいね、まあ、こんな感じでいいじゃん。はい、完成。抱っこするときさ、ニコさん、こうやってやってくるよね。はい、はい、はいって。いや、来ましたね。頑張りましたね、この暑さの中。この時間が来ました。ありがとうございます。ありがとうございます。一杯目のビールは、いただき物ですが、クラフトビールいただこうと思います。はい、クラフトザウルス。軽井沢から始まるクラフトビール。軽井沢ビールだ。うん。クラフトザウルスブリュット IPA。シャンパンへの挑戦状ですって、ビールから。へぇ。辛口。シャンパンっぽいってこと？閃光がほとばしる、誰も知らなかった軽井沢の時間が始まる。クラフトザウルス。かっこいいよね。かっこいい。ケース。めっちゃかっこいい。このパッケージ？うん。はい。開けます。開けました。それではやばいです、今日は頑張りました。はい、いただきます。いただきます。乾杯。乾杯。あ、うまっ。なんだこりゃ。 7% もあるのこれ。 7% って書いてあるね。感じないね。感じない。飲みやすくて美味しい。すっきり、すっきり、すっきり。なんか後味がめっちゃスッキリするわ。うん、あのビールと、うん、独特のあの濃い感じがないのに、うん、めちゃめちゃ飲み応えがある感じ。確かに。うん、でうわーって 7% だみたいなのもなく。あ、確かに分かんなかった。だからアルコールっぽい匂いがしないね。うん、うん、シャンパンへの挑戦状っていうのがなんか分かる。うまい。何が分かるんだこの小娘が。いやいや、小娘でもないから。まあね、確かに言い過ぎました、失礼しました、さよなら。いや、なんかやっぱりこういう風に壁があるんだけど、うん、こうやって開けれるじゃん。ああ、涼しいじゃん。そうだね、風が通る。開ければそう涼しくて、うん、だけど周りからもこう区画でこうやって並びのサイトって、うん、どうしてもこう何かでちょっと遮りたいみたいな、
恥ずかしいみたいな、うん、あるじゃん、うん、なんかすごいこんな風にアレンジができたら最強だなって今思った。そうね、うん、開けたり閉めたり使いやすいは使いやすいね。使いやすい、ほんと。ただ今日ちょっとこっち人いるんでね、うん、開けないですけど、こっちに車があるから、うん、まだいいかなって感じで、うん、いいね。あービールうめえ、めっちゃ美味しい。これどうしよう、海藻海藻、同じの海藻。あ、海藻、うん、株式会社ヤッホーブルイング人いっぱい、今日土日で来たんで久しぶりに、うん、がっつり土日で人気のキャンプ場、人いっぱいです。ちょっと少し涼しくなったらさ、散歩しながら海見よう、散策行きましょう。ヤシの木通りみたいのがあって、うん、海があるんだよね。 あっちまで行く、ちょっと遠いけど、まああっちからちょっと見えると思うから、あ、そうか、そうか、後で見てみましょうか。ファミリー系の人多いね。確かに無料の水シャワーあったり、トイレも大きくて、うん、なんていうの、開けてるから、うん、安心、ちっちゃい子、うん、ガチな森とかじゃないから、うん、安心かもしれない。